実践を積んでいけばすごい選手になると思うけどね。2023年オフに自由契約を申し出て、巨人から中日へ電撃移籍した中田翔。近年の中日は得点力不足にあえいでおり、中田はチームの主砲として期待を集めています。日本ハム時代から勝負強い打撃に定評があり、打点王を3度も獲得している中田の実績は中日でも随一です。そんな中田が岡本和真や秋広優斗などそうそうたる巨人のメンバーよりもすごいと唸ったバッターが中日にいました。中日の補強、中田は2008年に大阪桐蔭高校から日本ハムへドラフト1位で入団しました。2011年からスタメンに定着すると、2014年には27本塁打100打点の成績を残し、初の打撃タイトルとなる打点王を獲得。2015年には自身初の30本塁打を達成すると、2016年には110打点、2020年にも108打点を叩き出し、合計3度の打点王に輝いています。輝かしい実績を残した中田ですが、一方で不祥事により世間を騒がせていました。2021年5月、チームメイトへの暴力行為が発覚。これにより中田は無期限の出場停止処分を球団から言い渡されました。そして中田は巨人へ無償トレードで放出されることになります。巨人では2022年に24本塁打、2023年は出場機会が限られながらも15本塁打を記録するなど一定の成績を残しました。そして2023年シーズン終了後、阿部慎之助が新たに巨人の監督に就任します。阿部は2024年ファースト岡本和真、サード坂本勇人、ショート門脇誠で固定するという構想を掲げました。そのため中田は2024年も先発での出場機会を確保できない状況となります。中田は先発での出場機会を求めて FA 権を行使すると報道されますが、期限までに申請書類を提出せず、FA 権の行使は見送りました。しかし、期限翌日に2022年オフに結んだ3年契約に盛り込まれていたオプトアウト権を行使して契約を破棄し、自由契約選手となることを選択。自由契約となった中田に触手を伸ばしたのは、頻打にあえぎ、得点力強化が課題の中日でした。交渉は順調に進み、中田は中日と正式に契約。中日は2022-2023年と2年連続最下位に沈み、2014年以降の10年で A クラスは一度のみと、低迷期が長く続いています。苦しい時期が続く中日ですが、移籍後、中田は、みんながやっぱ勝ちたいという言葉を使ってた、と中日の選手たちが勝利を渇望していたと告白。中田は、毎年 B クラスみたいなのは日本ハムで経験してる。でもある時、ポンと優勝、日本一みたいな。あの喜びって特別なものがある、と自身の経験からチームを鼓舞しています。チームにとっても雰囲気をガラッと変える中田の存在は大きく、真面目でおとなしいチームと言われる中日は転換期を迎えているのかもしれません。中田の言葉を聞いた選手たちは揃って、本当に勝ちたいですよね、と言ったと言います。中田はその言葉を聞いた時に、俺このチームで勝ちたいなと思ったし、このチームでみんな一緒に力を合わせてやりたいなって思った、と勝利を求める姿勢に奮起したとコメントしました。中田は2024年には35歳となり、ベテランに差し掛かる年齢ですが、中日ではクリーンアップを打つと想定されています。中田が最も求められるのは、ポイントゲッターとしての役割です。これまで4番が代名詞だった中田ですが、中日では打順にこだわらない考えを明かしています。打順は何番でもいい。日本ハム時代は4番だったかもしれないけど、巨人の時はいろいろだったし、チームが勝つためならどこでもいい、と中田はきっぱり答えました。とはいえ、オープン戦で中田は4番ファーストで起用されており、やはり主砲としての役割を任されています。そんな中田が大砲として絶賛した選手が中日にいました。中田が認めるパワー。
中日に移籍した中田が新天地で衝撃を受けた若手として名前を挙げたのは鵜飼航介です。鵜飼のセールスポイントであるパワーは通算303本塁打の中田をも魅了しました。中田は鵜飼の怪力ぶりを称賛しており、鵜飼くんの飛ばす能力はやっぱりすごいよと驚いた様子を見せています。巨人でも鵜飼ほど飛ばす選手はいなかったようで、鵜飼くんに関してはジャイアンツでもあそこまで飛ばす選手はいなかったし、あれはすごいと中田はコメント。パワーについては今や球界を代表するスラッガーである岡本や巨人の大砲候補である秋広も鵜飼には及ばないのでしょう。しかし中田は、ただね、もったいない宝の持ち腐れだよとも鵜飼を評していました。中田は打撃練習で自分より飛ばす打者を久々に見たのかもしれませんが、打たせてくれる練習と崩しにかかる試合は全く違うことを見抜いていたのでしょう。鵜飼がロマン砲であることは中日関係者やファンであれば誰もが知るところですが、脆さがあることも見過ごせない事実です。鵜飼の宝が持ち腐れとなっている大きな要因は、逃げていくスライダーにバットが止まらないこと、そして2023年は40打数2安打だったという成績が物語るように、左投手をさっぱり打てないことが挙げられます。驚異的なスイングでバットに当たれば誰よりも飛ぶ能力を鵜飼は持っていますが、いかにタイミングを崩されないかということが重要です。鵜飼もこの課題には気づいており、相手が振らせに来るのは分かっています。一球で捉える確率を上げてポイントで変化球を見逃せられれば最高ですと語っています。2021年ドラフト2位で駒澤大学から入団した鵜飼は高い期待を受けていました。しかしルーキーイヤーの2022年は59試合で打率2割0分6厘4本塁打16打点とプロの壁にぶつかります。そして2023年は41試合で打率1割4分3厘3本塁打5打点と成績はさらに下降しました。一軍では成績を残せず悔しいシーズンとなりましたが、ウェスタンリーグでは73試合で打率2割8分7厘7本塁打38打点 OPS7 割8分5厘と成長を感じさせる成績を残しています。さらに2023年オフに参加したアジアウィンターベースボールリーグでの活躍も光りました。鵜飼は16試合に出場し、打率2割8分4本塁打12打点3盗塁出塁率3割9分と見事な成績を収めます。覚醒を予感させる鵜飼に SNS では、台湾大暴れ鵜飼くん、覚醒の兆しだし来年の外野争いとんでもないことになりそう、鵜飼が竜の未来を背負い始めている、怪物になりつつあると期待する声が多く寄せられました。中田も未完の大器に期待しており、実戦を積んでいって試合で当たるようになればすごい選手になると思うけどねとコメント。鵜飼は、振ることが一番の持ち味、タイミングが合わないと振れない、タイミングを合わせながらガンガン振っていきたいですと意気込んでいます。中田はキャンプ中に、ホームランを狙わなくてもいい、いい形で振っていけばホームランになると鵜飼にアドバイスを送っていました。鵜飼は、中田さんはホームランを狙っていい打席はあまりないと言っていました。僕も狙ったことがあるんですけど、いいことは今まであまりなかったと中田の教えを自分のバッティングに生かしています。中田に絶賛される鵜飼は覚醒するのでしょうか。期待の3年目、鵜飼にとって勝負の2024年、オフは下半身のトレーニングを重点的に行ってきました。その意図を、バッティングで上半身に頼ってしまっている部分がある、下半身を使うことが一番ですと明かしています。そしてオフでの取り組みが実戦でも実を結び始めているようです。鵜飼は2024年2月21日、ロッテとの練習試合で菊池陸が投じた内角低めを捉え、レフトスタンドに本塁打を放ちました。ロッテのレフトも途中で打球を追うのを諦める、球場もどよめくほどの衝撃の一発。2024年のブレイクを予感させる大砲候補の一撃に、
やっぱり鵜飼の内角さばきは一級品。印籠引っ張ってスタンドイン、これだよこれ、とファンから続々と声が上がりました。鵜飼は印籠のまっすぐ、感触は良かったですし、逆風だったので強い打球が打てました。こういう打席を増やしていきたい、と語っています。鵜飼は続く打席でもレフトへ2点タイムリーを放ち、勝負強さも見せつけました。これには立浪和義監督も、鵜飼はまっすぐをファールにするスイングが多かったんですが、今日は2つともまっすぐを捉えられた、と成長を感じ取った様子です。さらに、今やっていることがきっかけになってほしい、今日に関して言えば素晴らしい内容だったと思います、と合格点を与えました。2月23日のオープン戦初戦でもチームが惨敗を喫する中、2打数1安打と結果を残し、幸先の良いスタートを切っています。期待の長距離砲鵜飼が覚醒すれば、中日打線は一気にパワーアップするでしょう。長距離砲の育成は中日の喫緊の課題で、2023年に2桁本塁打を打ったのは24本塁打の細川誠也と13本塁打の石川昂弥の2人のみ。チーム本塁打は12球団最低の71本塁打に終わっています。細川は現役ドラフトで DeNA から移籍し覚醒しました。2024年も細川は打線の軸となるべき存在で、それに加えて中田の加入で打線は厚みが増しています。確実に打線も強化される中で、中田や細川とともに若手たちが長打を量産すれば、これ以上に頼もしいことはありません。中田も期待する鵜飼が中田から主軸の打順を奪うことになれば、中日は強さを取り戻すでしょう。最後までご視聴いただきありがとうございました。今後も野球動画をどんどん出していきます。いいねやチャンネル登録、コメントをしていただけると明日への活力になりますので、よろしくお願いいたします。